中に寝床を作ります。
中はレインボーでぬくぬくです。暖かい。外はマイナス 1.9 度、中はねレインボーで10度まで上がってます。今12月なんですけど、今年の北海道は全然雪が積もってません。普段なら雪中キャンプの時期なんですけど、全然逆にサイトの地面が土がびちゃびちゃに濡れてて、本当は私は雪降る前の時期だとか雪解けの時期は地面がびちゃびちゃになっててテントが汚れちゃうのであんまり得意じゃないんですけど、今日はレインボーストーブを使ってキャンプがしたくて、うんと寒くなる前にソロキャンプに来ました。天気予報では最低気温が0度とかマイナス1度だったので、薪ストーブじゃなくてレインボーストーブだけでもいけるかなと思って試そうかなと思ってきました。今レインボーストーブを焚いて気温が15度まで上がってます。その上のベンチレーターと入り口を少し50センチぐらい開けてます。でレインボーストーブなんですけど、このレインボーストーブの後ろにあるのはキャプテンスタックのウィンドスクリーン L ですね。これがちょうどレインボーストーブの高さに合っていて反射板になってます。ジャストフィットの高さです。反射板になっていて結構あったか効果があるんじゃないかなと思います。でせっかく幕内でぬくぬくなのでおやつタイムをしようかなと思います。お湯を沸かそうかなと思います。ちなみにですがガストーチ冬は寒いので寒いとこれ火がつかなくなっちゃうんですよ。パワーガス入ってるんですけど、なので冬は必ずポケットに入れて温めてます。さっき最初ねポケットに入ってなかったんですけど、すっごい冷たくなってて火がつかなかったので忘れてたポケットに入れなきゃ、さっきからずっとポケットに入れてます。一酸化炭素チェッカーがなぜだかベンチレーターを開けて入り口50センチ開けてたんですけど鳴るので、嫌なのでちょっとガバッと入り口を開けました。
ます。寒い時は夜中寝袋から出てトイレに行きたくないので、寝る前はお茶飲みます。願わくば明日まで寝袋から出たくない。寝るときはストーブを消して暗いのは怖いのでランタンはつけたままにして寝ます。寝る前にお湯を沸かして湯たんぽを作っておきました。1時間前ぐらいから入れておいたので中はあったかです。寝るときは下はダウンパンツ、靴下は脱いで寝ます。足元に湯たんぽとカイロは両肩と背中と両太ももに貼ってます。それではおやすみなさい。おはようございます。寒い。起きなくては。もう寒いので寝袋の頭のところをこんな風に絞って寝てます。ミノムシみたいに。
今日はこの後急いで撤収なので、今日の動画はここで終わりにします。また次の動画でお会いしましょう。それでは皆さん、さようなら。